それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。さあ花を切るのはどの馬か。サルサディオーネ前に行きそうです。ギガキング、それに続いています。さらにはクラウンプライド、8番フューチャーリー、その後ろ先手を取ったのはサルサディオーネ、その外からベイシャエス、内からはノクトゥルノ、その後ろにジュランビル、フルデプスリーダー、すぐ後ろ緑の帽子フィールドセンス、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。プレールアドレ、それに続いています。ファイナルヘリテージ、そのうちに続いています。並んで5番マンガン、その外にメズキータ、最後方にグレートコマンダ、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から一気に先頭に立ちました。12番ベイシャエス、リードは1馬身から2馬身、サルサディオーネ、それに続きます。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭は依然として12番ベイシャエス、2番手はサルサディオーネ、ミューチャリー、3番手、後続集団も追い上げにかかります。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。ベイシャエス先頭、2馬身ほどのリード、しかし後続の手応えもいい。残り 100m、 ベイシャエス先頭、ベイシャエス先頭だ、ベイシャエス降臨。2着にはどうやらクラウンプライド、3着にフルデックスリーダー、勝ったのはベイシャエス、このレースを制したのはベイシャエス。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。サルサディオーネ好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくサルサディオーネ行きました。続いて前へ行くのはノクトゥルノ、さらにはベイシャエス、6番クラウンプライド、その後ろサルサディオーネ、先手を取りました。少し間が空いてジュランビル、その隣にフルデプスリーダー、その外からギガキング、緑の帽子フィールドセンス、その後ろ、その外にメズキータ。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。内からはファイナルヘリテージ、その外にフューチャリー、その外にグレールアドレ、マンガン、そのうちに続いています。並んで14番グレートコマンダー、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度7番サルサディオーネ、依然として先頭、2馬身から3馬身のリード、間が空いてベイシャエス、これに続いてクラウンプライド、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭は依然として7番サルサディオーネ、ここで先頭が入れ替わりました。ベイシャエス、サルサディオーネ2番手に控えました。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。ベイシャエス先頭、リードは2馬身から3馬身、ミューチャリー手応えは悪くありません。前を捉えられるか。ベイシャエス先頭、ベイシャエス1着、2着はミューチャリー、3着にノクトゥルノ、勝ったのはベイシャエス、このレースを制したのはベイシャエス。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。さて何が行くのでしょうか。クラウンプライド前に行きそうです。ノクトゥルノ、それに続いています。さらにはサルサディオーネ、12番ベイシャエス、その後ろクラウンプライド、先手を取りました。ジュランビル、すぐ後ろ、その外からギガキング、フルデプスリーダー、そのうちに続いています。その外にフィールドセンス、その後ろにメズキータ。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。ファイナルヘリテージ、その前に進出、その後ろからはミューチャリー、その外にグレールアドレ、内からはマンガン、しんがりからグレートコマンダー、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から一気に先頭に立ちました。7番サルサディオーネ、リードは1馬身から2馬身、ノクトゥルノ、それに続きます。少し開いてファイナルヘリテージ、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭はまだ7番サルサディオーネ、ここで先頭が入れ替わりました。ノクトゥルノ、サルサディオーネ2番手に控えました。短い直線に入って、後続は届くかどうか。先頭変わってベイシャエス、差を広げにかかります。ノクトゥルノ2番手、手応えはどうか。ベイシャエス差を広げる、2番手はノットゥルノ、ベイシャエス1着、ベイシャエス完勝、2着は微妙です。勝ったのはベイシャエス、このレースを制したのはベイシャエス。
それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。サルサディオーネ好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してサルサディオーネ花に立ちます。その後ろからはロップトゥルノ、この馬も上がっていく構えです。さらにはクラウンプライド12番ペイシャエース、その後ろ先手を取ったのはサルサディオーネ、少し離れてフルデプスリーダー続いています。その隣にジュランビル、その外からギガキング、並んで9番フィールドセンス、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。これに続いてファイナルヘリテージ、その外にブレールアドレ、黄色の帽子ミューチャリー、その後ろその横にメスキータマンガン、この馬もこのグループしんがりからプレートコマンダ、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度見ていきましょう。7番サルサディオーネ依然として先頭、リードは1馬身から2馬身ペイシャエス、それに続きます。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭はまだ7番サルサディオーネペイシャエス、ほとんど差がありません。マイネルヘリテージ3番手、後続集団も追い上げにかかります。ペイシャエス先頭、外から勢いよく乗ってるの先頭、ミューチャリー追いすがります。残り 100m、 乗ってるの先頭、2番手はミューチャリー、乗ってるの乗ってるの1着、2着にはどうやらミューチャリー、3着にクラウンプライド、乗ってるの見事このレースを制しました。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。メスキータ好スタートを切りました。ギガキング、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよく飛び出してギガキング花に立ちます。その後ろからはメスキータ、この馬も上がっていく構えです。さらにはサルサディオーネ3番ロップトゥルノ、その後ろ先手を取ったのはギガキング、これに続いてペイシャエス、内からはクラウンプライド、その後ろからはフルデプスリーダー、すぐ後ろにジュランビル、この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。これに続くのがフィールドセンス、ファイナルヘリテージ、そのうちに続いています。さらにはマンガン、その外にビューチャリー、並んで14番グレートコマンダー、その外からグレールアドレ、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から7番サルサディオーネ、一気に先頭に立ちました。緑の帽子ギガキング、その後ろこの辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。この辺りで先頭が変わりました。ギガキング、2番手はサルサディオーネ、ノップトゥルノ3番手、後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はギガキング、短い直線に入って後続は届くかどうか。最後の追い比べ、先頭はクラウンプライド、外からノップトゥルノ、残り 100m、 クラウンプライド先頭、2番手はノットルノ、クラウンプライド1着、2着は微妙です。クラウンプライド見事このレースを制しました。